れました。ファールボール。折れたバットがファーストベース後方まで飛んでいきました。東晃平がマウンドに上がっています。バットが折れてピッチャーゴロ、ワンアウト。今どこ行きましたか。打球は一塁線に転がっています。いやでもベンチ、あとベンチ方向にも飛んできましたね。でボールはピッチャーですよね。どうだ、バットが折れた、レフトの前か。しかしここは阿部追いつきます。バットが折れてレフトフライ。バットが折れてあそこまで飛ぶんですね。ショートまでバットは飛んでいきました。はい、確かになかなか見ないですね。はい、バットが折れるとポテンヒットになったり、まあ、内野フライぐらいかなと思ったんですけど、インサイドでこうバットを折られてるんですけど、もう定位置ぐらいまでね、普通にレフトフライですね。はい、かなり振ってるんで、まあ、取った、ショートゴロ、三塁ランナーは帰ってきます。ちょっと体当たりましたね、なんか大丈夫ですかね。バットが粉砕されました。さあ1点を返しましたバファローズ、5対4。ジャイアンツ試合ですね。引っ張ってバットが折れました。バットはサードの前、打球はレフトファールスタンドです。今のは先っぽですから、やっぱりタイミングが早いというかね、自分が思っているボールが来てなかったりして、今度は内に構える回、詰まらされてバットが折れた、ファウルボールです。バットが避ける感じになりました。いいシュート、いい曲がりをしてます。今のもまあ、アウトコースにね、なかなか投げきれない中でインコースはコントロールされたピッチングでしたね。スネーク3番打った、バットが折れた、おっとバットがピッチャーに当たったが、3本間にランナー挟まれる。宮城としては追いかけていますので大丈夫か。井上その間に2塁まで行っています。特徴があるといいですよね。バット折れた、一塁ゴロ、おっと弾いた、バックアップ、どうだ、トスはアウトのジャッジバット、足を最後駆け抜けたところか、際どいタイミングですが、セーフのジャッジメントに変わります。リクエストはお互いに。バット折れました、打球はファールグラウンド、そして胸大丈夫ですか。今弾んだところがサードを襲いましたが、笑顔ですね。あ、大丈夫です。そうですね、安心しました。サード強襲でした。でも当たってるのは当たってると思うんですけどもね、最後の弾んでちょっと抑えに行こうとしましたからね、胸が。これでワンバウンド、ツーバウンド、左もも当たり、ね、バット折れました。あ、ピッチャー大丈夫か、大丈夫か、当たってないですか今。でもトレーナーも言ってないから多分当たってないんですよ。ああ、うまく逃げました。いやー、ファインプレーですよね。当たってたら大変ですよこれ。やっぱりね、このペースがあるときつきつい、ね、投げるのは。バットが折れた、打球はファールです。うん、確かにそこを意識、バット折れました。ファースト万波が出るピッチャーですから少し遅れましたかどうか、一塁は判定はアウト。最後は万波滑り込んでベースタッチ、池田のベースカバーに遅れましたからね、はい、バットが飛んできますからね、はい、ここ避けながらですからね、はい、ちょうど走りかけたところでバットが飛んできました、はい、5点追いかける日本ハムファイターズ、バット真っ二つに折れました。ボールは右一塁方向ですが一塁間に合っています、アウトです。一瞬バットの方に私も目が行ってしまってサード方向だったんですが、ボールは一塁線方向、
負けが消えましたからね。これが詰まるんですかね。まあ、今のカットで芯外すんですね、はい、島内。島内もあんまり調子はないんですけど、ああ、ロッカーまで取りに行ったんですから、もう一本用意しとけばいいのに。これまたバット折れましたかね。折れてますね。3本目です。今度は用意していたのか、また奥まで行きます。それだけかかってくるんですね、はい、妙に曲がってくるんですね、そこでこの芯、ね、はい、本当そうですね、はい、大谷選手はあれはスイーパーってこう流れて大きいんですけどね、はいはい、もっと流れ大きいですからね、はい、今もうカットボールとスライダーっていうかね、うん、昔はもう横に曲がるのはほとんどスライダーって言ってましたね、カットって言われる。笑顔を届けたいところ、バットが折れた、センターの前に落ちる。野村勇希ヒット、2試合連続安打、そしてバットが突き刺さりましたね、珍しい光景ですねこれはね、